皆さんこんにちは。生体やみやびのみなくちです。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。大阪市の西区から見えた30代の男性の方ですね。普段から、いびきの方が書きやすかったりとか、睡眠時無呼吸症候群があったりとか、歯ぎしりの方ですね。そういうのがあります。で睡眠時間はね、比較的ちゃんと取れているんですけれども、ちょっと仰向けの方で寝ていて、ちょっといびきの方が出やすいっていうのがあります。ちゃんと高さの方を正確に合わせてあげると、楽な首の角度に入って、で、気道ですね、空気の通り道である気道が広くなって、呼吸がしやすくなると、やはりいびきっていうのは出にくくなります。結構無呼吸の方も、要はこの気道ですね、それが閉塞っていうか、閉じてしまう時はもう無呼吸になってしまうんですけれども、そういった呼吸が止まりにくくなったりとか、止まっている長さそのものが短くなったりっていうのもね、十分期待できるかと思いますので、そういった面でだいぶいい状態になるんじゃないかなと思います。